皆さんこんにちは、浦正です。今週も前半で美容の変わったところや触ったところの説明を行った後に癒しの水形をお送りしたいと思います。今週触ったのはこちら、低所についた苔です。今は張り子の成長待ちということで水中のメンテをあまり行わないようにしておりますが、苔がつきすぎて少し浮いてきたということもあって、また水中が汚れ出しては困るので軽くホースで吸い出してみました。あとは食べ残しや糞などが溜まっている場所を一緒に軽く掃除し、あとは足し水を行っているという感じです。足し水もこちらの滝の部分からろ過された水と一緒になって井戸水が入ってくるというろ過システムとかけ流しシステムの両方をうまく利用して、なるだけ水温や水質が極端に変わらないようにし、メダカの負担を軽減するようにしております。あとは特に今週も触っている場所はありません。それでは癒しの水形をご覧ください。どうぞ。